どんな奴が相手なんだ。はい、それでは修行を始めますよ。素早く目玉丸の動きで敵を倒してください。その次元さん、それは弱い、いわば個性のようなものですが、それでも修行の相手としては十分ですよ。偽物だ。四方八方からやってきますよ。皆さん、この時も修行のお手伝いさせてください。行け！お前ならやれるはずだ。かかってこいよ。人間は今度は少し相手を強くしてくれた。どんどん参りますか。終わると思うなよ。スーパーサイヤ人は天下無敵じゃなかったのか。
特別に私がお相手をしてあげましょう。修行は順調のようで、どれくらい強くなったか僕が試してあげる。ルイス、それでは限りなく本物に近い強さのジレンさんにお手伝い願いましょう。下界のものにしてはおさすがどうやらただものではないようですね。いやはや、これは驚いた。思わず転んでしまいましたよ。危ねえぞ。もう下がってろ。いいね。久しぶりに楽しくなってきたよ。その調子だ。今日はここまでかな。大会で勝ち抜くためには
このくらいできて当然だがな。宇宙にはジレンさんよりももっともっと強い方もいらっしゃるでしょうからね。あっ